はい、どうも皆さん、こんばんは、モーシンです。今日はですね、ビットコインとイーサリアムと XRP ですね、この主要3通貨を見ていきたいと思います。今日が2020年の10月の19日、月曜日ということでね、今日からまた新しい1週間が始まりました。かなりね、冷え込んできておりますので、皆さんね、体調管理だけはですね、十分にしていただければというふうに思います。体調管理もですね、トレードの一環ですからね。僕も過去ね、体調が悪い中ね、トレードして何度もね、痛い目を見ているので、やっぱりね、体調管理からトレードが始まっていくんだなっていうのはですね、身をもって、まあ、感じているわけなんですけれども、まあ、そんなこと言いながら僕が風邪ひいているのでね、なんとも言えないんですけれども、で、本業のね、方の残業なんですけど、今日はね、割とまあ、まだね、早く帰れた方かなと、つい先ほどね、帰ってきたばっかりなんですけども、ただね、上司の人にね、先帰りますって言ったら、みたいなね、ちょっとなんか、何その感じみたいなね、そんな感じで、されたのでね、いや、自分の仕事終わってるし、何がダメなのっていう感じでね、帰ってきましたけど、なんかね、帰る時ぐらいね、気持ちよく返してほしいですよね。本当にやることやってるので、ね、一日頑張って最後はね、それだと次の日もね、尾を引いてしまうような感じになってしまうんですけど、皆さんもね、多分経験あると思うんですよね。まあ会社員のね、辛いところですかね。はい。まあそういった本当小さいところですけどね、そういったところはね、やっぱり我慢しながら、やっていかないといけないっていうのが会社員のね、大変なところだと思います。皆さんのね、共感を得られるんじゃないかなと思うんですけども、で、まあ、初めてね、見てくださった方もいると思うので、このチャンネルの紹介からいくとですね、このチャンネルでは、移動平均線、水平線、チャートパターン、トレンドライン、プライスアクションですね、こういった5つの相場分析に使う道具をですね、用いながら、貯金相場をですね、分析していくと。まあ、時にはですね、中期的、短期的、それから長期的なところをですね、見ることもあるんですけども、まあ、そういったスタンスでですね、やっております。で、僕のチャンネルでは、価格予想っていうのは基本的にはしません。価格予想ではなくて、複数のシナリオを立てて、それぞれの戦略を構築していくっていうところですね。ここを毎日やっていくことによって、皆さんにもですね、相場分析力だったりとか、戦略構築のスキルをですね、身につけていただけるような動画構成にしておりますので、ぜひね、チャンネル登録いただいて毎日見ていただけたら嬉しいなというふうに思っております。はい、ということで今日はですね、早速ですけども、4時間足でね、ビットコイン、イーサリアム、XRP という順番で見ていきたいと思います。まずはビットコインの方から見ていきたいと思います。はい、それではですね、まずはビットコインの方からやっていきたいと思います。4時間足ね、こちら映しております。今の時刻が21時13分で、今のビットコインの価格がですね、11,496ドルということで、もう11,500ドルですね。日本円で言うと121万2000円か1000円ぐらいのところですね。そのあたりを推移している状況です。昨日の動画ですね、ビットコイン、それからイーサリアムに関してはですね、今週の値動きのことについて、中期的なところからですね、短期的なところまでね、すべてね、見ていっております。まあ、昨日の動画ですね、まだ見ていただけてないという方はですね、まずはそちらから、ね、見ていただけたら、まあ、今日の動画もですね、すんなり入れるんじゃないかなというふうに思っております。で、ビットコインですね、今こういうね、三角持ち合いの中で推移しているわけなんですけれども、直近のところを見るとですね、まあ、ここでね、三尊天井を作ったんですね。三尊天井を作ったんですけれども、ここのですね、11,200ドルの水平線ですね、ここがかなり強烈に機能しているということで、まあ、サポート、されたりレジスタンスされたりっていうね、直近ではかなり大注目なラインになっているんですけども、ここの底を打ったという風な形を作ってからですね、上昇に向かってきていると。で、この三尊天井を否定するような形で、じりじり上げてきている相場ですね。以前これ三尊天井を作った時に一気に上げなければ、じりじり上げていくか横ばいの後下げるかっていう風なですね、ことを言っていたと思います。で、じりじりやっぱり上げてきた時っていうのはですね、こういう移動平均線なんかね、当時は上に控えていたわけですよね。この辺りの値動きでは上に移動平均線を控えていたので、かなり、ね、レジスタンスとして意識される可能性が高かったポイントなんですね。ただし、じりじり上げていくことによって、やはりそういうテクニカル的なですね、ポイントを、まあ、無視するというかね、どんどん上に抜けてくるというふうな、ことになってくるわけですよ。それはいつも言ってる通りね、ちょっとずつ上げていくことによって、ショートが仕掛けにくいっていうことが理由としてあるんですけれども、まあ、そういう中の展開ですね、じりじり上げてきていると。で、そういった状況の中で、買いポイントとしてはですね、一旦こう下げるポイントがあると思うので、そこで買っていきたいということを言っていたと思います。で、今日はですね、今日のまあ朝の値動きですかね、朝の値動きで一旦ここぐっと下げたんですよね。一時ですね、11,550ドル、ここの意識されている水平線チャレンジした後に一旦反発されたんですけども、そこでこの短期の移動平均線にですね、タッチするような展開になったんですね。まあ正確に言うと、しっかりタッチまではしていませんけれども、一旦反発されたと。まあそういったところではですね、基本的には買っていきたいポイントかなと。ただまあこれ昼なのでね、全然見れないんですけれども。で、そこからですね、下げたんですけども、まあある一定のところですね、ここのまあ水平線直近のところで見ると、11,400ドル付近のですね、このあたりの水平線も
もかなりね意識されているという状況がありましたので、ここでしっかりね、サポートされて、底根を固めて、下根を固めてですね、上に行っているような状況になっていると。まあ当然、下にはですね、短期と中期の移動平均線が控えているということで、まあかなりですね、これやっぱり上げやすい局面になってきたかなというふうな状況に見えます。したがってですね、今ね、おそらく意識されているのは、ここの3号持ち合いっていうところはですね、世界中のトレーダー意識されていると思いますので、まずはですね、この意識された 11,550 ドルのこの水平線なんですけれども、これを抜けた後は、高値から切り下げているここのラインですね、だいたい 11,600 ドルから650ドル付近ですね、デコボードちょっと見ていくと、はい、言った通りですね、11,550 ドル、ここは当然意識されているんですけれども、11,650 ドルですね、この板、このあたりの売り板もですね、かなり厚くなってきていると。まあ一方でね、買い板に関しては直近のところですね、11,400 ぐらいのところからですね、かなり厚くなっていますと、売り板よりも買い板の方が今ね厚くなっているような状況を見て取れますよね。11,400 ドル付近っていうのはですね、ここですよね、先ほど言った通りここの水平線ですね、ここでやっぱり下がってきた時にロングを狙っていると、もう一段ね下げてきた時に、抜ける方向で買いを狙っていくような戦略をですね持っているロング勢がですね多くいるというのが分かりますよね。はい、そういったところからもやはりですね、今のところは買い優勢かなというふうな状況になってきております。強いて言えばですね、ここの 11,550 ドル抜けるかどうか、まあ抜けるんであれば今日抜けるでしょうね。その後、ここを抜けたんであればね、ここのあの勢いのね強さっていうのはしばらく継続すると思いますので、こういう3号持ち合いもですね、その勢いで抜けてほしいなと、まあ抜けるんじゃないかなと思うんですけども、ただまあ先ほど見せた通りですね、デコボードでの売り板もですねかなり熱くなっていますので、ちょっとねここのあたり要注意かなと思っています。ここを抜けるようであれば一旦多分ね 11,780 か11,800 ぐらいですかね、ここの水平線で反発されてこういう下ろしてくるポイントがあると思いますので、ここで買っていくのが一番ねいいかなと。でこのあたりでですね、短期の移動平均線なんかがこう伸びてきて、もう一回短期の移動平均線タッチするようなポイントがあれば一番いいですよね。こういったところでしっかり入っていきたいところかなというふうに思っています。一方でですね、まあ当然ねここの、下落のトレンドラインですね、ここのラインをぶち抜けない可能性も考えておかないといけない。これはシナリオとしてですね当然考えておかないといけないと。でここでねぶち抜けなかった場合は一旦下げてくると思うんですけども、もう何回もねチャレンジしていますよね。そういった中で、まあ特に今の場合はですね、三尊天井を否定して上げている中でいけないっていう風になると、これは一旦下だろうという風なですね見方に変わってくるわけですよね。まあ大統領選もねかなり直近に控えているという状況がありますので、まあ株価もどうなるかわからないと。まあそういった中で一旦ねリスクオフのような動きになってくる可能性もあるかなというところで、ここでですね売られた場合はやはりねここの辺まで下げてくる、1800ドルとかねそのあたりまで下げてくる可能性はやっぱりあるかなという風に思っています。まあ一つね直近のところ今日明日ぐらいですかね、まあ明後日それのあたり、ここ 2,3 日でですね、ここの三角持ち合いの上値を切り下げているラインを抜けるかどうかっていうところがですね大注目です。はい、直近の勢いだけ見ると抜けそうな気配もあるですね、マックディーム見ると、そうですね抜けそうな気配もあるんですけれども、まあ相場なのでねこれはどうなるか分かりませんので、先ほど言った通り抜けた時の戦略ですね、抜けて戻したところここで入ろうと。で損切りポイントとしてはですね 11,550 ドルですね、ここやっぱりね下に抜けたら逃げないといけないですね。いくらこれを上に行って戻してきたポイントでも、11,550 ドルを下抜けるようなことがあれば、やっぱりねここまで意識される可能性ありますので、一旦逃げないといけない。まあそういったところでこのあたりをですね損切りポイントとして設定した上でロングに入っていくっていう戦略ですね。はい、一方でショートに入っていくんであれば、このあたりまで行った時にですねこれ抜けですね、ここの3号持ち合い抜けで損切りっていう風に設定してショートに入っていくっていうのもなしではないと思うんですけども、これはですねちょっとねギャンブル的なトレードになりますよね。しっかりね相場が動いた後に乗っていくっていうところを意識してみてください。こういうねどっちに動くかわからない局面で仕掛けていってはですね、やはりねもう2分の1になってしまうわけですよね。なので先に相場を動かすわけですよ。ここなら一旦抜かしておいて戻したところを狙うだし、ここで、一旦ですね反発されたのであればどこかでこう戻すポイントがあるわけですよね。そこを狙っていくと、これが押し目買い戻り売りの基本的な戦略ですので、こういうところをですね意識したシナリオ立て、それから戦略構築ですね、そこをしっかりねやって、あとは相場を待つっていうことですね。これが、基本的な相場のやり方、攻め方に、ね、なると思いますので、しっかりそのあたり注目していただければと思います。明日明後日の値動きですね、非常に大注目ですので注目していただければというふうに思います。それではイーサリアムですね見ていきたいと思います。はい、こちらイーサリアムのですね4時間足です。今のイーサリアムの価格が、376ドルですね、注目の水平線ライン上にいるということで、日本円で言うとですね
3万9600円ぐらいのところですね。はい、そのあたり推移しております。イーサリアムに関してはですね、昨日特にね重要なところをですね、中期的なところも含めて解説していますので、昨日の動画もですね参考にしていただければと思うんですけども、見方としては変わっていません。イーサリアムですね、今週それからまあ直近のところでですね、大きく上に行くような展開になるんじゃないかっていう風なですね、これは予想ですね。はい、あの期待も込めた予想、それからまあチャート形状から見てもですね、やはり下に行くよりまあ 下に行くよりは上に行きやすい局面かなというふうに見ているんですけれども、まあ、一つのですねターニングポイントがやっぱりこの376ドルなんですね。日本円で言うとやはり4万円台に乗せれるかどうかというところは大注目です。でイーサリアムに関してですね、直近のところを見ていくと不安になるのがここの三尊天井ですよね。はい、なのでそういったところもあってですね、ここの376ドルの水平線、これはね、かなり重要な局面なわけですよね。ここをしっかりね抜けてここまで来ることができれば三尊天井余裕で否定するわけですよね。明確に否定することができますので、まあ一気にね跳ねて390ぐらいまでは行くでしょうと。これはですね、おそらくこういう展開になると思います。意識ラインっていうのがこの間ですね、それほど引かれていないわけなので、ここ376抜けたらですね、390、まあ直近最高値ですよね。直近最高値も多分ね、勢いよく抜けて、まあこの辺でね、戻すポイントはあると思うので、まあこういったところでね、短期の移動平均線なんかが伸びていれば、こう買っていきやすいポイントですよね。まあさらに買いが集まりやすいポイントですけれども、まあこういったところを利用しながらですね、408までは行くんじゃないかなと思っています。408抜けるとですね、次のポイントとしては440なわけですけれども、まあここのですね直近の勢い見るとやはり上に下にですね、一旦反発調整しながら上に行きやすい展開というのは、まあまだね今のところは止まる気配はないんじゃないかなと僕は思っています。それもこれもですね、やはりこの376を抜けるかどうかにかかっているわけですけれども、こちらも本当に今日明日の値動きですね、ここで、本当に勝負が決まると。でイーサリアムに関してはですね、ここもしね、下げてしまった場合にはですね、ここ高値が一定で安値は一応こう切り上げているような、こういうですね、アセンディングトライアングルというような形になってきますので、まあ落ちたとしてもですね、このあたり長期の移動平均線なんかもありますので、360ドル付近でサポート、まあここの水平線もありますね、360ぐらいまでで、下げ止めることができれば、さらにねまだ上に行くような可能性は十分あると思っています。ただしね、この360を抜けて、コロナショック以降続くですね、このピンクのね、上昇トレンドラインですね、ここのラインまでね、割ってくるか試そうというふうなですね状況になってくると、かなりまずくなってくるんですけれども、やはり中期的に見たときにですね、ここまで下げたとしてもね、まだ、まあ、ここの上昇トレンドラインはですね、本当にもうずっと3月から意識されているラインになりますので、これを抜けたら暴落につながると思うんですけども、ただ一方でね、ここまで下げてもやはりね、買いは狙ってくると思うので、まあ、まだね、やっぱりロング目線でいいかなと思っています。まだ直近ね、ここまで下げてきたとしても、ここで買って、もうここを抜けたんであれば逃げようというふうなですね、戦略で、まあ、やっていくのが一番ね、心理的にも今のところは楽かなというふうに思っております。今週のね、特に明日、明後日の値動き、大注目なので、ぜひ注目していただければと思います。勢いに乗れば440までの上昇あり得ると思いますので、しっかり注目していただければと思います。最後に XRP 見ていきたいと思います。はい、XRP ですね、見ていきたいと思います。直近のところ上がりましたね。今の価格が 24.8 セントということで、日本円で言うとですね、26.1 円ぐらいのところを推移しています。イーサリアムですね、かなり状況悪く見えていたんですけども、ちょっとね、ここの横ばいでそこね、意識されたかなというふうな局面になっています。で、移動平均線もですね、完全にね、上に控えていたんですけども、短期の移動平均線、それから今、中長期のですね、移動平均線がこう重なっているようなところでね、ここを上抜けるかどうかっていうチャレンジをしている状況なんですけども、これを抜ければですね、かなりね、上が開けてくるかなと思います。上のポイントとしてはですね、やはりここの 25.7 セントですね。まあ、日本円で言うと27円のところですね、もう何回も言っていますけれども、ここのですね、今ボックスなんですよね。はい、ここのボックスを抜けなければ XRP はですね、もうどっちにも行けないという状況になっていますので、まあ、下に抜けてしまうとですね、これ、かなりいろんなラインがですね、重なっているところを抜けてくる。まあ、特にですね、ここの、ピンクのラインですね、コロナショック以降続く上昇トレンドラインを抜けてしまうと、かなりやばい暴落につながる可能性はあるものの、やはり直近のところはですね、底堅さ見せていますよね。こういう感じでそこね、切り上げていますので、安値をですね、切り上げていますので、まあ、まだね、この27セントを、ごめんなさい、25.7 セントをですね、上抜けるまでは全然ね、どっちに動くかわからない展開であるものの、直近のところの、意識のされ方、まあ、それからビットコインとかでもですね、今週の値動きはね、ちょっと注目で上げるんじゃないかなというふうに個人的には思っているんですけれども、そういったところとね、相関してきたときに、やはりですね、27円までは、まあ、上げるんじゃないかなと。で、ここを抜けるかどうかっていうのは、やはりビットコインだったりとか、他のアルト含めてですね、他の相場と、まあ、やっぱり連動してくるところがあると思いますので、
しっかりね、XRP もやっぱりね、大注目の1週間になるんじゃないかなというふうに思っております。まあ今日ですね、やはり他のビットコインや、他のアルトコインと違ってですね、XRP だけね、ここ跳ねたような値動きありますよね。まあ、この勢いがどこまで続くかは別として、やはりですね、この、FX ね、トレードする方においてもですね、25.7 セント割る、上抜けるまでは、やはり触れないですよね。はい、明確に方向感、出てからですね、やっていきたいかなと思っていますので、戦略としてはやはりですね、ここを上抜けて、25.7 セントで一旦戻しましたと。で、こういうところでね、短期の移動平均線 20MA が、サポートとして、まあ、近くにいるよっていう風になるとですね、そこを損切りポイントとして設定して、上 25.7 セント抜け、それが277セントまでね狙っていくようなトレードをしていくと、これがですね一番まあ有効な戦略なんじゃないかなというふうに思っておりますので、まあここも合わせてですね、この1日2日のですね大注目な相場を見守っていただければというふうに思います。はい、ということで今日はですね主要3通貨見ていきました。本当にねどの通貨も今週の値動きというのは結構大事なところになってくるかなと思います。まあここまでずっと横ばい続いていますので、特に XRP はですねそうなんですけども、横ばい続いていますので、まあそろそろね抜けるんじゃないかっていう期待感もですね、高まってきているのは間違いないないと思います。そういった中で、直近1日2日のですね、値動きは今週を左右するようなぐらい重要なところになってくると思いますので、しっかりねいろんなシナリオを立てて戦略を立ててですね、あとは相場を待つっていうところを意識しながらですね、楽しんでねこの相場を見ていただければというふうに思います。はい、ということで今日の動画はここまでにしたいと思います。明日ですねまた告知しますけれども、今週のですね土曜日に1万人突破記念ライブをやります。10月の24日ですね、夜の9時から始めたいと思いますので、また明日のですね、YouTube で告知したいと思いますので、ぜひそちらも楽しみにしていただければというふうに思います。はい、ということで今日の動画はですね、ここまでにしたいと思います。お聞き苦しい声で本当に申し訳ありません。最後までご視聴いただきありがとうございました。